今までであればですね、やはり我々のやっているような計算というのはある程度非常に大きなスパコンであったりですとか、そういうようなものを用いないとできなかったようなことが、本当に気軽に、実はそういうことも自分たちでできるんだというようなことを感じたというところは非常に大きな変化かなというふうに思います。中央大学の理工学部都市環境学科で教授をやっております、有川太郎と申します。特に津波の研究をやっていますが、その中でもシミュレーションの構築であったりですとか、それからまちづくりであったり、そういうようなところの研究をやっています。 EC2 のクラウドサービスを使って計算シミュレーションなんかをやっています。決め手になってくるのは、まずはやっぱり世界広くどこでも使えそうだというようなところと、それから安心感ですね。非常にセキュリティがしっかりしているというところでの安心感というところで決めたというところがあると思います。自分たちが使いたいときにその場で使えるというところは非常に大きなメリットを感じています。特に今大学で働いていますと学生さんたちがたくさんいます。その学生さんたちが自分で決めて計算するというようなことをすぐに環境で作っていけるというところは非常に大きなメリットかなというふうに思います。世界的に使えるというところはですね、今もさまざまな国から研修という形で大学に来ています。で、学んだことをそのまま国に持ち帰ってそのままその環境でできるというところは大変大きなメリットだろうというふうに思います。本当に気軽に、今までであればですね、やはり我々のやっているような計算というのはある程度非常に大きなスパコンであったりですとか、そういうようなものを用いないとできなかったようなことが、本当に気軽にすぐ使えるような環境にあるというところで、実はそういうことも自分たちでできるんだというようなことを感じたというところは非常に大きな変化かなというふうに思います。今後はもっと多く使っていきたいなと思っています。その一つの理由は、やはりこういうような津波の災害というものについては洪水も含めてですね、世界中で起こっています。そのためにそういうような計算を必要とされている方が実は世界中にいらっしゃって、その方々に広くこちらで作ったようなシミュレーションだとか、そういったことが普及するといいなというふうに考えています。